どうした？武将者、糸切れずにしようか。シムには住む場所が必要です。あーなるほど、2万円持ってんのね。え、あ、ここ買えるっていうことね。安いじゃんこれ。これか？こいつ、これどうやったらいいんすんだろう。あ、入ってた。ヤーグス、ワーマ、テレビ見とるかな。買ってあったよ。音楽でも聴けば。ポップスでも聴きなさい。
片付けねえんだな。どうした？あ、お、なんか陽気になった。陽気になりましたね、急に。ご飯作んねえな。おう、急に陽気とか薬かな。薬かな。あれ、なんかこいつさっき、え、食えよ。空腹じゃねえけどな。なんでこっち向いてんの。テーブルじゃないの。ダブル。あ、なんか外にいっぱい人がいる。なんだ食わねえのかよお前。あ、満腹ね。じゃ、片付けしとけ。食うの遅えな。うん。あは。軽いのかな。あ、でも軽いかもしんないですね。普通にはちょっと食えるもんっつってくれよ。食えるもんいっぱいいるじゃないか。ひらめきを得ました。感情？あは。お、レベルアップした。どうやって出かけるのかな？軍の手にはって。お、スマホになってんね。これで出かけられるのかな。公園行ってみようか。自分家はこれか。本屋。あ、美術館ね。これは？これで出かけるの。そうね。仕事ついてねえもんなこいつ。はあ、やべほん。陽気だな。どうやってこいつにずっと合わせてくれればいいんだけどな。チェスやればチェス。ゲームに参加してみよう。こんなやつ来たら嫌だな。ハハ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 ハ。話してみれば話。え、何、名前がなんて。レイエス・タカヒロ。タカヒロ、面白い自己紹介しようかな。ロン・ゴヤ。あ、そうそう、トリフ。ペンギンについてジョーク。ボルガーネ。うわ、なんかしたぞ今。こいつ。ペンド。スヌーシュ。こいつなんかしたぞ今。イカサマしたぞ。ルーギーペヨーン。
Bafani Dawi, Prubara. ああ物もむいにふけりながらシャワーに入ろう。あれこいつよく来たまま風呂入ってねえか。おかしいだろ。なんかちょっとおしゃれな PV みたいになっちゃうけど。あーでも音楽ね聞きながら寝るっていうのは結構いいよね。さっきのやつと友達になったか。お、なんか来たぞ。料理人。何これ。へえ、犯罪者、画家、作家、あ、じゃあコメディアンになっとこう。これなんだ。これあ、この人たちが住んでますよってことね。あ、なんかってる場合じゃねえと。だと町全体表示だったっけか。そうそうそう、男ってねやっぱこういう女の子の友達ができるよね。嫌だなこういうやつ来たら。嫌だね。全体表示いいけどグラボのパワーないと厳しいからな。あ、お、どうぞお入りくださいってなった。ちょっとお話ししよう。胸でけえな。あー、ユナビ急に入れていいのかね、こんな人。あの人とも。ジャンギ。いっぱいお話しする。資産価値についておしゃべりする。クレイジーな目を光らせる。あ、いなくなっちゃった。イチメイ。Snurch wallop epso. Smeet. アヒルについて情報。ジュロンドの骨やってたんだよ。ハナ。アヒルね。ブロッチ。ユナビアフォーラ。メヤ。なお、怒ってるよ。フォーネビ。すげえ、なんかいっぱいある。お、たけえ2000もすんのこのヤンキース。欲しいなこれ。なにこれ。彫刻はいらねえな。
これいいかもな。なんかサイドテーブルにちっちゃいやつでいいんだけどな。これにで、魚いっぱい持ってたよね。名前マチコ。釣り芸人ホタテで一人暮らしっていない。そうね、贅沢だわ。あ、来た。あら、来たよ。おいおい、どこ行ってんだよ。なんで外？ウディダ。なるほどね。お、ちょっと楽しそうになってきたよ。一緒に踊ってくれるかな。クミアウブシャーフラッソフォーシマグラゴルビネリスパレイフェン。あ、ちょっといい感じじゃないですか。仕事してねえのにまだ。おお、このお姉ちゃん結構いい動きになってきたよ。カパブルー。ノックノックジョークって何？シャビニー、ウォンフィクシャイマ、パンダ。Snurge wallop episode. Pandoli usinet. Smishy Ivana. Bepite shamagra. Grinoi hoibi. Merkid quinofa. Yips. Lissarak. Skamaj. Ah, wavine. Kanoof. Gana shuna. Tharbenip.Snivara Watanini. Lumina Exine. Samba Yelps. Yibs. Kakudo wa akan na. Yibs. Ferenzi. Liyamba. Adabaglaffy. Shunka Blopso. Buma. Samza. Kaeru. Ah, Kaeru. Oh.入っちゃったじゃないか。自信があるはいいんだけどよ。あ、帰っちゃった。そこで食うのかよ。二人分作ったのにな、せっかく。帰ってしまった。せっかくね、二人分作ったのにな。